よいよ我らも天下を。我が輩に続きたまえ。この国の強き息吹が二つ、いや三つ吹き込んだか。さあ、たぎれ魔王よ、覇王よ、今は名もなき絆の王よ。これほどの強者が一堂に会するなど、まるで白昼だ。そう思えばホテルが必要。違うかな、魔の友よ。クジャクは世の将棋より降りてから物を言え。中ではすでに始まっておる。出遅れたようだな。超長いものが3つも。どれに巻かれたら我が輩迷子の狐だよ。天下上等、独眼竜は伊達じゃねえ。なんてな、待たせたな。報酬引っ込み目安箱の時間だぜ。ただいま入った。この戦の勝者が天下に王手をかける。それは誰にも譲れない。ここまで来たらもう引き返せはしない。それがし徳川家康、東京の名のもとに参陣つかまって来たのは絆の友、ぜひたどり着いてみせてくれ。チャッチャルー、戦国最新情報をお届けするぜ。天聖奉還は冗談、飛び交う憶測、日の元大混乱。散歩を歩けば回復する。光り輝かんばかりの無敵。無敵とは容姿のも仮の姿。俺の真の正体は無敵。大将のおかげで俺も恋人ができました。ドカンといくぜ。ぶっ込みネーム一日一善の男だ。ワイガー天下取った小早川からの電話。明日の天気、それはもちろん晴れ。ドキドキ無敵てなわけで、てめえらからの投書待ってるからな。採用者には目安箱取って家紋入り手ぬぐいをやるぜ。世は本陣にて待とう。さあ来い友よ。誰が言ったか、戦国よもやま通信。聞いた話だが、下手なやつより強くて賢い鹿がいるって話だが、マジか。今日一日くらいは無敵と叫ばず過ごしてみるか。無敵と叫んで切りかかれ。そうすれば敵もおじけづく。畑に大将とっくりの形を立てたら、カラスとスズメがオスライムの加えて拝みに来ましたぞい。一旦お知らせです。来たれ全国の強者たちよ。武田男道場では挑戦者を随時受け付け中。燃やせ魂。わしは決めた。この両腕を精一杯広げると。所詮は伊藤武か。じれたが末に勲を求むるなど至後の行いぞ。やはりその方も人の子だな。まるで我が子を眺めやる男親のごとくだ。信長公、秀吉殿、そしてまだ見ぬ最後の帝、あなた方は紛れもなくこの日の本の英雄だった。徳川、あの裏切り者が。よりにもよって帝と魔王を追い詰めた今この時に。うろたえるな。我が軍はその場にて家康を迎え撃つ。うつけ二人の受け身合いなど好きにさせておけばよい。よい。今日の俺は無敵度が低い。悪いが後は任せた。誰が言ったか、戦国よもやま通信。聞いた話だが、山よりでっかいカラクリが空を飛ぶらしいぜ。雪が降っていないと俺は風邪をひいてしまう。奥州街道交通情報です。アバヨシの群れが出現し、現在交通規制の霧の意を狩るキツネ。
ため全線通行止めとなっております。ヘイ、戦国緊急速報だ。耳かっぽじってよく聞けよ。最北端アイドル五木、ハリウッド挑戦を表明。拙者のボサス様になってくだされ。てめえら、俺の声に聞き惚れてボーっとすんなよ。戦中だってこと忘れんじゃねえぞ。愚かな王がもたらす布告、そして強兵、我が正すはそれのみよ。え、所詮は猿偽りの王よ。よきかな。わしが話して彼らの偽りに並び立てるのか。今さら問うべきことでもなかったな。おっと、虫塗りの図書だ。新番組乱世の共有鑑定団、どうかね。こいつはまさか我が直江の無敵力は広場と一致。おとぎ話をして、昔昔あるところに無敵力。あえて言う、もう一段上の猛者を置くべきではないかな。複製の手間も省け。まず初めに巡り会えたのがあなたでよかった。秀吉殿、あの日示し得なかったわしの答えをここに。命じてみせよ家康。力を糸い危機し、それでもなお逃れ得ぬ者よ。さて、魔のため、ここで油を売っていてよいのか。大将の名前をつぶやいたら、腐りかけの刺身が元気に泳ぎ出し、海に帰りましたぞ。蝕む小虫どもが踏みつぶしてくれるわ。大将の名前を言ったら、ずっと寝たきりだったうちのばあちゃんがげっきり踊り出したね。いよいよ制する夢に溺れ、戦も楽じゃないね。ステキシー氏の超絶破れかぶれ。世が首筋をかばうと思うてか。正直取り乱しても無駄だね。我が輩が本気を出しては味気ないだろ。おお、引かせしすぐるよ。次なる幕も間近ぞ。
です。不審な罠、三つものスブルが揃い踏み、何故に世は一人なのだ。世が望むは人々がたぎろう熱き時代、すべてのものがさんさんと輝く生きた時代。さあ友よ、今こそ創生の時。求めずしているし第四のものよ、その方こそが世を八千子としてくれるのか。世をはばかって手を抜いたのか。つまらぬ遠慮はよせ友よ。おや、我が輩の武勇伝を聞きたそうな顔だね。かな名剣を揃えたところで世には足りぬ。なればこそのこの尺よ。友よ、強いな。世は嬉しいぞ。これならば世も死力を尽くせぬ。さーて今日のところはそろそろ芝居だ。じゃあなてめら、風呂入れよ、歯磨けよ、風邪ひくないよ。我が輩の決断が乱世を動かすといっても過言ではないね。おいっちに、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 おいっちに。我が輩、見事に大勝利。超神秘後期連合国最上日の本国結成だよ。しかし誰かの下にいないというのはどうにも落ち着かないものだね。日の本探偵様、大変大変大変態です。我が輩は変態ではなく紳士だよ。海の向こうに見知らぬ軍勢が押し寄せています。おそらくは外国の手の者かと。なんと、これは一大事だね。せっかく平和になったこの国を乱されては大変だ。さあ諸君、急いで取り入ろうではないか。何を献上すれば喜んでくれるかな。考えるだけでも楽しみというもんだね。いや、あのちょっと、ちゃんない様、最上様。乱世を駆け抜けた英雄、創世の道のり。新たな日の本は一人の英雄により築き上げられた。広まったのである。国民は